て。よし。こんばんは。お疲れ様です。こんばんは。11月ですね。そう、今日からなんとゲームのイベントが始まりますので、そのためにちょっと配信をします。みんなに参加してほしいので、ちょっと協力をお願いします。募集中です、ゲーム仲間。なんかアプリダウンロードしてほしいんですけど、そのダウンロードを普通の何アップルストアみたいなやつからじゃなくて、あのリンクから、自分が載せてるリンクから絶対にダウンロードしてください。それをね、間違えてしまうとね、なんかダメなのでそこは厳しい、厳しいです。そう、くるくるとペアなんですよ今回は。そう、しかも優勝したらグリア優勝したらグラビアです、 BLT さん。しかもカラーなんですけど、6ページもあるんですよ。それくるくるとペアでできるっていうことなんですけど、すごくない？ 6 ページもグラビアが掲載されるということなので、優勝すると、なのでぜひ一緒にやりませんか？ドゥームズデイをゾンビの結構なワオっていう感じなんですけど、でも逆に現実離れしてて面白いです。でもキャラクターとかもね、可愛いので、なんかでも私のファンの皆さんはゲームとか多分参加しすぎても慣れてると思うので、あ、でも言っとこうでも難しいよね、レベルあんまり上げない方がいいんですよ。最初移動できなくなるので、何やったっけ、何まで、何のレベルまで上げたらダメなんだっけ、移転ができなくなるんですよね、レベル上げすぎたら。7か8か6か、らしいです。雷金とかとほぼあんまり変わらないと思います。もう人数がね、たくさんいたら、本当にいたら いるだけ何有利なので、なんか申請しても土日やったっけ、なんか平日にした方がいいらしいですよ。
確かにすぐ移転した方がいいかもね。座標とかはツイッターじゃなくて X に載せてるので、277地域に移動だって。あ、待って、同盟加入についてイベントホームページからアプリをダウンロード。ドゥームズデイを一度もダウンロードしたことがない端末でイベントホームページからダウンロードお願いします、だそうです。お願いします。すでに遊んでる人は参加できません。絶対にイベントホームページから、私が載せてる URL からダウンロードしてください。もうまずそれが大事。チャプター4の偵察基地を建設する、まずゲームを進めてチャプター4まで偵察基地を建設して、277ハッシュタグにシャープ277地域に移動して、移動が完了した後に入りたい同盟の同盟ニックネームを検索して申請してください。それも私が載せてあります。ついさっきやりました。普通にローマ字で兵藤葵ってやっても出てくるし、 H アンダーバー K1 ってやっても出てきます。そう、どっちに入ってもらっても全然いい。くるくると、私の同盟にどっちでもいけるけど、チャットとかもあるんですけど、チャットとかでは絡めないですね。メンバー2人にはどっちかとしか絡めない。チャットでも全然そんな、でもそんな何深い話はねしたりはしないんですけど挨拶程度だと思います。座標は私が載せてます。 X を見てください。申請したらすぐ同盟入ります。お、やばい、今日まだログインしてないかも。したか。277に移動できなかった、なんかいろいろ理由がある気がする。なんか難しいよね、その解決方法が人によって違うけん。チャプター4までとりあえず行ったら移動って書いてある。出遅れた？てか私がまずさっき投稿したので本当にね、ちょっと遅れたんですけど、ぜひぜひ入ってください。座標、あ、座標は載せてないか。同盟名だけしか載せてないっけ。あれ、そっか、座標も
載せないといけない買ったあら、ちょっと追加で足しときます。ダウンロード中、イエーイ。そう、あとなんかプロフィールとかもちゃんと書くみたいなしないといけないらしいです。そう、なんかね、難しいよね、その同盟に入るまでが、入るまでというか、なんか移転とかがやっぱ難しいよね。でもその公式のドゥームズデイさんのアカウントがあるので、その X でそれに説明がちゃんと載ってるので、それ見ると分かりやすいと思います。ぜひぜひ、11月もう1ヶ月間あるのでよろしくお願いします。中間で中間発表みたいなのがあって、それで1位だったら広島駅のに広告が出るらしいです。やば、50分。そう、一度も優勝したことがないので、そのこのゲームイベントで優勝してね、今回はねグラビア6ページなので、優勝すると超豪華なので、みんなでくるくると一緒に勝ち取りましょう。ぜひ、分からなかったら Doom's Day さんの X の公式アカウント見てら分かると思います。なんか説明が難しい。お、くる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 のファンの方、よろしくお願いします。頑張りましょう。わ、やば、壇上を読みますね。お疲れライスだって。さん、キズナックさん、ナオさん、サトシさん、タッキーさん、アクイさん、サージカルさん、トノサマドラゴンさん、ダイソンさん、中堅さん、サクさん、モフモフスキーさん、ムネカネヒロシさん、ありがとうございます。お疲れ様でした。やば、あと2日、あさってか、あさってはもうユミリンの卒業コンサート、よろしくお願いします。お疲れ様でした。